鹿児島県民交流センター最上階。会場に並んでいるのは絵画だけではありません。例えばこちら、デパートの紙袋、カラフルでおしゃれ。実はこれ、ミロコさんの作品をデパートがクリスマスキャンペーンに採用したもの。北欧の民族の暮らしを色鮮やかに描いたデザインが話題を呼びました。もらいに走ってくださった方もいたみたいですけど、県民交流センターの会場では今、ミロコさんの原画とデザインを同時に見ることができます。この年のクリスマスシーズンはデパート外観にもミロコさんの描いた世界が広がりました。その時は北欧に生きるサーミ族っていう人たちをテーマに描きたいって決まってて、そしたらその人たちは生き物とか植物とかとうまく共存していて、とてもいい暮らしをしていて、でその世界を描いたんですけど、私一人じゃできないお仕事みたいなことがこのショーには詰まっていて、なんかデザインされる喜びみたいなのもあります。ブックカバーなど書籍の総画でもミロコさんの作品は数多く、例えばこちら、一度見たら忘れない強烈なイメージ。もうデザイナーさんがこれは自由に描いてくださいって言ってくださったので、ものすごく自由に描いたらデザイナーさんも自由にデザインしたっていう感じで、ここをめくると、で上もちょっと折りたたまれてて、ですごい楽しい本になった感じです。こっちにも絵があります。原画の魅力に引っ張られるようにブックカバーが従来とは違う形に発展し、デザインとしても魅力的な一冊が生まれました。なんか海に体を浸して顔だけ出してこう眺めてた時に、世界と自分が一緒になったみたいな気持ちがしたんですよね。目は魚、耳は蝶々、膝は火山のドクルジン。不思議な言葉で綴られる一冊ですが、終盤、夕日が沈む美しい波間のきらめきが登場します。なんかやっぱりそれも奄美に通い始めたおかげかもしれないですね。美しい海に夕日が沈んでいく様子はやっぱりなんか感動しますよね。